どうも皆さん、こんにちは。はじめましての方は、はじめまして。いつも見てくださった方、いつも、今、だったった。神々だね。うん。前の動画を見てくださった方は、ありがとうございます。どうも、こんにちは。カイトです。ですね。今回やるゲームは、フリーホラーゲームの、死神道家というね、ゲームでございます。でね、このゲームを、知ったきっかけ、やり始めようと思ったきっかけはですね、数年前になるんですが、とある有名な、僕の大好きなね、もう師匠と言っても過言ではないぐらいの、有名な実況者さんがいるんですけど、その人と名前が一緒、一緒ということでですね。その人もね、これの実況やってたんですが、見たのは1年とか何年か前なので、ほとんど覚えていないので思い出しながらね、やっていこうかなと思います。で、これデータで見ると、キプレイってなっていますが、これはね、兄弟の方がやって、どうだったみたいな感じなんで、僕は、ほとんど内容を覚えてないという状態でやっていきたいと思います。それでは、新規作成。ごめんなさい。一回カットして窓閉めていきます。カット。皆さんの方では、カットして続いてると思いますが、なんと、あの時カットと言ってから約1時間、窓を閉めてから、なんと忘れておりました。はい。はぁ、あ。さてやっていこうか。ちょっとね、食べてて。食べ物食べてて、口の中がちょっと、まだ残ってる感じがするんですけど。やりましょうか。音が聞き取りやすい環境で行い、またこまめにセーブすることを推奨します。ある山奥に館があるんだけどよ。そこに、気味の悪い巨大なピエロが出るっつう噂を聞いたんだ。なんていうか、好奇心そそられちまってな。俺はみんなを誘って、その館に行くことにしたわけだ。でもよ、生還した今だからこそ断言できる。命が惜しければ、あの館には決して足を踏み入れてはならない。ってな。脱出後の話なんだね。死神道家。はい、死神道家です。これ何、本田恵理子。ここに来るだけで予想以上に疲れたわと。私読むのが苦手なので、微妙な感じで押していくんで、ここで読んでください。名前は読ませていただきます。いや、読んだ方がいいかな。ここに来るだけで予想以上に疲れたわ。しかも、途中から雨が降るなんて。ごめんなさい。ごめんなさい。本当にごめんなさい。服濡れちゃった。散々でございますわ。今名前読んでなかったね。豊臣ねね。散々でございますわ。山の天気が変わりやすいというのは本当ですわね。この人はお嬢様系な感じかな。伊達のりを。だから貴様らは来ない方がいいと言ったのだ。朝倉ゆい。で、また寝室だからついてきちゃったん。私は愛しの純様が行くとおっしゃいましたので。純様、今日もうるわしいですわ。そうか。クールだね。なんかこんなんいたな。ちょっと調べてきていいですか。これ多分武将系になってんだよね。ちょっと調べてきます。かと。はい、はい、戻ってきました。長宗我部純だね。そうか。毛利拓也。で、お前は？私も拓也が行くって言ったからよ。ほら。あんた、じゅう、だから、心配じゃない。別に俺の思いに付き合う必要ねえのによ。ダメ、あんたは私がちゃんと面倒見るの。へへ、そうですけ。それでよし。カップルのそういうの要素でやってほしいものだ。貴様もそう思うだろう、超スカベ君。こいつマジクールだね。ジュン君、あんたみたいにナルシストと違ってモテるのよん。うはぁ、ナルシストは引き取り気のある。貴様も早く俺様の美しさに気づきたまえ。土に帰れ、クズ。毒舌だね。
今はとんでもないようなこと、とんでもない言葉が聞こえたが、何もなかったことにしよう。大体何なの？怪我してないのに腕に包帯なんか巻いちゃって、しかもあんたまで。ん？怪我してんじゃねえのか？この前学校の授業で、授業の時だって腕を押さえながら苦しんでたじゃねえかよ。すいません、だってね。確か、はっ！また暴れ出しやがって。はっ！こんな時にまで来るなんて姑息な。だったっけ？そうそう、そんな感じ。聞きたくないけど聞いてあげるよ。ノリノリ、大丈夫なの？ノリノリ。愚問だ。苦しいに決まっておろ。ま、貴様らには分からないだろうがな。はぁ、よく分かんねえけど、気つけろよ。話は戻しますけど。結局、高谷さんとエリクさんはカップルでございますね。違ってないよ。ただの朝なじみよ。そうなの、お前朝と一緒に投稿してくんのに。ああ、それはだな。こいつはお前朝起こしに行け。いやぁ、わわわわ。たくや、それは誰にもやるって約束でしょ。は、いっそのこと付き合ったらどうだ。そんなこと。うん、たくやがどうしてもって言うなら、その、付き合ってあげなくはないけど。うん、なんと言ったんだ。声が小さすぎて聞こえなかったんだが。なんでもないわよ、このクズ。くたばれ遊べた。ね、こいつの扱いひどくないか。さすがの俺様でも今のは答えるよ。答えるんか。エリコもっと女らしくしようよな。せっかくの用事が台無しだぜ。え、それ、ん？なんでもないよ、ね、なんでこんなに鈍感なのよ。ねえねえ、早く探検しようよ。こいつ子供っぽいな、おい。まずはこの階から探索するか。ということで、めんどくさいのでカットしまーす。間違えたらセーブしまーす。ちょっと、あれですね。ちょっとだけカットします。さあ、カットでここが繋がっていることを祈ります。うん。ということで、探索していこうか。まずは、右と左。どっちがいいですかね。はい。右ですね。はい。行きましょう。おぉ。メモ A を手に入れた。あー、サイコロね。開かねえな。では行きましょう。ごめんなさい、全然閉まらない。水は取ってないようだ。あれ？水が溜まってるわね、っと。怖っ、音が怖い。鍵がかかってるみたいだ。鍵がかかってるみたいだ。赤い。そろそろ2階行くか。ということで短いですが、僕の動画はね、基本的に、まあ、8分とか9分とかで終わる動画なので、まあ、ちょっと、暇つぶしに見てくれればという感じでございます。それでは、今回はこの辺で終わりにしたいと思います。それでは、皆さんさよなら。また次回もご期待ください。ということで、チャンネル登録よろしくお願いします。それでは、さよなら。バイバイ。